ってるというか忘れられない動画ってあったりしますか？いや、やっぱりでもいっぱいあるんですけど、はい、人生のなんかこう自分の中であそこは ピークのレベルだなって思ってるのはエアロスミスとアリアナ・グランデさんとのコラボですね、うんうん、あれはちょっともう、ね、なんだろうな、まあ、僕の中ではやっぱり僕自分で本当に普通にそのちょっと前までスーパーで働いてたので、それがエアロスミスとコラボできるんだみたいな、そういうなんか僕は別にその頃そういうなんか一流のなんていうんですかメジャーデビューしたバンドでもなければ、まあ、ただ個人で動画を上げてた身だったので、それがいきなりエアロスミスとコラボできるっていう可能性を秘めてるのが YouTube っていうことを一応世間に見せれたんじゃないかなっていう、自分が一番本当びっくりしてたんで、はい、本当こういう言い方が正しいか分かんないですけど、シンデレラボーイですよね。まあそうですね、なんか自分でもこれ来てるねってちょっと大丈夫かなと思ってましたね。でそういうことが起きるのが YouTube だってことですよね。まあそうですね、多分僕だけじゃなくて海外でも山ほどそういう人いるんだろうなとは思いますね。例えばなんていうんですか、こう海外のセレブがたまたまこの人の動画気に入って会いたいって言ったりとか、多分もうそういう話って相当あると思います。なるほど、はい、何がきっかけになって自分が世界の舞台にひょいって上がっちゃうか分かんないです。分かんないですね。面白いですね。面白いですね。へ、なんか今後こういうことにもチャレンジしたいなって、自分の領域として広げたいなみたいな希望はあったりするんですか？はい、そうですね、でもなんかこう今は分かんないんですけど、はい、時代の流れが来たらそれに鋭くこれは来るとか見抜いてすぐにそういうのにこうタッチしたいというか、いつまでもだからそうですね、だんだんこう例えば今だんだんこう今の高校生何が流行ってるのとか気にしてないと多分ずれてくるというか年が離れていくんで、まあ物理的にそうですよね。そうですね、そういうのはいつまでもなんかイケてる、あ、そういうことですね。ですやっぱりみんなが面白がってるものに一緒に楽しみたいみたいな。あ、そうですね、常に。はい、だからネットニュースとかは結構見てるんですけどね、常に。そういうところですね、はい、じゃあそのやっぱり自分が今成功したことがあるからそれを極めていくっていうのはもちろんあるかもしれないけれども、はい、それよりかは常にやっぱりみんなとになんだろう楽しみたいみたいな、まあそうですね、新しいものを追っかけたいっていう、まあ、まだまだこう第一線で、うん、なんつうんですかね、第一線で、はい、まあ常にこうイケてることしていたいって感じですかね。